ちは、じゅうこです。みさきちゃんです。今日はですね、バストアップ。これを意識して、動いていきたいと思います。バストアップすると、スタイルも良くなるし、もちろんね、フラを踊る上でも常に意識しているポイントでもあります。ぜひ動画を見て、ご一緒に体を動かして見ていただければと思います。まず基本姿勢ですね。猫背にならず、反りすぎず、まっすぐですね。意識します。これはね、お腹の腹筋もとても大切になります。ずっとこう上に伸ばす感じですね。で、胸の上の胸筋、これをこう意識します。胸を広げて、胸筋固めて、で、肩をこうハンガーのように立てます。で、首までしっかりまっすぐ伸ばしましょう。では、この状態をキープしたらいきますよ。手をまず真ん中で合わせようかな。真ん中で合わせます。三角ね。よくハンガーの形っていうんですけど、こう肩が落として、肘が胸の横にありますね。手のひらが下になります。で、ここね、この形、普段の基本姿勢でもありますけれども、こう、猫背は体と腕を離すような感じですね。結構前で、前でやってます。胸は少しね、近いでいきますよ。で、このまま右手を斜めのポイントに置きます。置いて、胸。胸、胸がね、こう絶対動かないようにしますよ。斜め胸、斜め胸、斜め胸、斜め胸です。胸のバストアップにもなりますけど、腹筋にもすごい効きます。こう姿勢をキープする上で背筋も意識しますし、効きます。一石三鳥の動きになりますね。胸です。はい、じゃあこちらの動きとですね、足はフラダンスのカホロというステップを組み合わせて踊ってみたいと思います。ぜひ一緒にやってみてくださいね。はい、では止めてですね、やるということです。で、肘も、ね、動かさず三角形を意識しながら斜め胸です。この動きに足のカホロを合わせてですね、ぜひ一緒にやってみていただければと思います。こちらのチャンネルでは、お家のリビングとかで簡単にできるですね、フラの動きを使ってできるようなエクササイズをいくつかご紹介していきたいと思います。ぜひですね、私たちと一緒に体を動かしてみましょう。